아니요.台車がさ、こう傾いてるでしょ。日本では絶対考えられない。これなんで傾いてるんですか？木にいいとかなんとか言ってるんですよね。これはそうなんです結構いいところはこの製材機持ってるんです。斜めになってる。やっぱり俺思うので仕事するのには面が見やすいことは必須ですよ。冷たくなってきちゃう。こっちより楽だよ。
に